今回も中国式の朝食をご紹介します。前回中国式の朝食の定番油条と豆腐脑をご紹介しましたが、おかゆも朝食の定番の一つ。中国式のおかゆが食べられるお店がこちら、北区にある麺香中、中国語で麺香厨。こちらのお店は食券制、そぼろ餅定食肉末香酥饼午餐を注文。なかなか豪華な定食です。このおかゆはピーダン瘦肉粥、中国で人気の高いおかゆです。ピータンと鶏肉が入っており、美味しょっぱくて温かいおかゆが胃に染み渡ります。こちらは肉末香酥饼、このお店ではそぼろ餅と呼んでいます。ひき肉とネギを小麦粉の生地に巻き、このように形作り油で焼きます。外側パリパリでとっても美味、中はもっちりとしていて、ひき肉の味がいい感じに効いています。ちなみにお酢と唐辛子につけて食べるのが中国風です。このセットにはこれらの前菜もあり、昼食セットには杏仁豆腐もついています。どの料理も美味で大満足です。さらに豆乳も注文しました。大豆をじっくりミキサーにかけて作ります。お好みの砂糖の量を注文できます。ほのかな甘さでとっても美味。大豆をそのまま使っているので粉っぽさはありますが、それも含めとっても美味です。これらは注文が入ってから作るので、時間に余裕を持っていきましょう。コメント欄にてご意見ご感想をお待ちしております。そしてチャンネル登録をお願いします。